やっぱ自分が好きな寿司はでかくて口の中いっぱいになる方が好きなんですよ。待ってくれよ、これでもボックス型じゃないですかさ味ボックススタイル食ってんなっていう余韻の長い寿司が握りたいですね。血の味がたまんないんですよ。血もやっぱ味っすよね、命の味がするというかしますね。生きてますね。魚の美味しいのイメージってやっぱ刺身のイメージがね結構強いじゃないですか。寿司ネタに関して言うとやっぱそうじゃない部分がかなり多いじゃないですか。はいはい。綺麗なお魚、藤本さんたちの触らせていただくと、雑味のある魚もうまかったりするわけですよね。愛媛県松山市の繁華街、二番町のビルの3階に店を構えるミシュラン一つ星の名店。愛媛の地魚を多用した江戸前寿司が魅力で、県外からも多くの寿司愛好家や名店の大将たちが集う。切り付けもシャリもサイズが大きく、恰幅の良い大将をそのまま投影したかのような握りは、頬張るうまさをこれでもかと堪能できる。この日は昼の握りを任せにたくさん追加をし、計20貫の握り一本勝負を楽しみながら、大将と寿司について論じました。ガリうま。タイで取ったお出汁からいきますね。藤本タイですよ。すごい脂がある。愛媛の長浜かすご台です。これは直前でお酢にくぐらして酸味あるとお願いします。これってマダイの方ですか？チダイ？マダイの方です。マダイの方。ワイルド。ロンド屋さんの。あ、本当ですか？はい。小肌だけですけどね、お付き合い。フォルムが最高すぎる。なんだめっちゃ脂ある。そんなきつくないですね、締め加減。うちはね、軽めに締めて4日ぐらいか使いたいです。なんかでもジューシーな感じが。だからパサついた感じは嫌なんですよ。そうですね。そのタイはもしや藤本さんですか？はい。藤本大です。はい。一日置いた藤本さんのタイです。腹側は特に何にもしてね。油がすごいある。塩は最初に2分ぐらいだけちょっと塩当ててますね。それだけ。めちゃくちゃ良かったんですよ。やっぱストレス全然なくなってるですね。バスビーンは特に。シラスのタイですよね。シラス食ってる。シラス食ってるタイでした。もうがっつり。4歳もおいくつになられたんですか41です。独立する前は近くにあるお寿司屋さん、一郎ってお店があるんですけど、それは、その親方は東京で修行されて、だから僕は全然出てる時に、でもずっと有名で。はい。瞬時、わかります、はい。柏さん。はい。斉藤さんに行ってみたいんですけど、つって、初めて斉藤さんに予約取ってもらってから、おっとと思って、なんか、全然俺がやってることがうまくないな。本物ってこんなにうまいんやと思って。愛媛、その松山の寿司屋で星取ったの3軒しかなくて、僕だけ1つ星だったんですよ。めちゃくちゃ負けてますって言われてる気がして、2軒とも愛媛の食材めちゃくちゃ大事にしてたから、それだと思いました。で、めちゃくちゃ人に恵まれてて、藤本さんがまず来るんですよ。で、愛南町に浜章ってやつがいて、そういうなんかいい、ね、魚屋さん漁師さんがね、いることを気づいて、そっからっすよ。愛媛の魚にみんなでどうすんだって感じですよね。
東京のみで初期展開してきた寿司店検索アプリ酢飯ですが、この度大阪エリアを新たに拡大、掲載店舗も続々追加中です。東京も大阪も寿司店探しはこのアプリで無料ですので、ぜひ使ってみてください。この藤野さん、雷。これは1日置いてますね。いや、伊野さんの握りマジでうまいっす。シャリ赤ください。4年前もいらっしゃいましたよね。めっちゃ覚えてますアジをやってるシーンを YouTube で、アジですね。愛媛の三亀のアジ。シャリ変えてますね。赤酢メインで。はい、アジのやっぱ大トロって感じがする。伊野さんのアジってやっぱこうふっくら油系の。そうですね。プリプリ好きじゃないんですよ。あ、そうですこれは酢とかにも通してない。酢洗いだけしてます。酢洗い、おろして酢くぐらしてもうすぐ拭いて。身がすごい白いじゃないですか。はい。それももともとやっぱ油って白いのか。油があるのもあるし、やっぱお酢でそうですよね、しらけてるのはありますね。寿司のでの味は通年食べれる。まあコンディションはありますけど、はい、大体味は。カワハギです。松山キッスね、北条のカワハギ。身は朝締めたカワハギで、肝は1日脱水して氷締めにしちゃう生肝ですね。カワハギです。肝と身は別々の個体ってことですね。別々の個体。1日違いってことですね。1日違い。深浦のカツオス漬けで。美味しい。油乗ってないですけどね、今は。今それがいいんですよ。カツオはこの酸味系の方が好き。赤身の漬け。オーマーハイナは160キロぐらいですかね。はい。皆さんの漬け地はちょっと甘い。甘さ入れてますね。まあみりんの甘さですね。そうですね。うまい。でたたきの玉ねぎ醤油につけてます。うわ強いいやでも油もすごいっすねこれ。うまっ。寝かしてないですからね。1日置いてる時です。いや余韻がすごい。うまい。車エビです。茹で置きっす。うまっ。来られた時は茹でたて。そうですね。確かに違う良さがあるじゃないですか。はい。でもこれちょっとあったかいのは直前に温めてる。53度ぐらいまでねおー温める。それだとタンパク質固まらないんで硬くならないから。島です。トロトロ飲み物です。これ炊いてる蒸してる煮穴子ではいお出しする前にちょっと焼いてますね。いなりはい。いなり握りの松山揚げ。中にかんぴょう入れていきます。海苔とななるほど。なんかお揚げの食感もちょっと面白いですね。滑らかでしょ。
松山揚げの特徴なんですよ。もともと乾燥したパリパリの揚げなんですけど、それをそのまま何も油抜きもせずにこうちぎって味噌汁に入れるんですよ、愛媛の人は。そうするとトロトロになるんですけど、それを油抜きしてちょっと炊いて、なんかもちろんお揚げ感ジューシーな感じあるけど、軽いっすね。軽いっす。豆腐感がないんですよ、いなりみたいな。基本昼と夜やってましそうですね、月曜休みで火曜日だけお昼休みで、あとは昼はね、もうランチで握りだけだと9000円ちょっとで、つまみとだと1万9000円ぐらいですね。じゃあ昼も別に夜メニューで行きたければそれもやってくださる？やります。でもちょっとやっぱフレッシュっぽいフォルムがさっきよりなんかアジって感じ。待ってくれよ、これでもボックス型じゃないですかアジボックススタイル。なんかちょっと皮目がまだアジの香りなんかワイルドっぽい感じあるけど、変わらない。皮の残り方が違くて、背黒の部分、背の黒い部分が残るんですよ。これだともうちょっと時間置くと油のみ残るんです。その違いがちょっと、味にあるかなっていうぐらいですね。煽りか。愛南町の煽りか。1日置いてます。すごい食べ応え。愛媛はイカは結構いいんですか？その種類はいくつかある？結構ありますよ。ケンサキもスルメも取れるし、アオリ、コウイカ、スミイカ。白アマダイですね。宮田浜でです。噛めば噛むほど味出てくるケースね。咀嚼ごとにうまくなっていく握り。伊野さんにとってゆのかさんはそのマグロを任せる業者さんとして、なんか何がいいとか、なんかこういうオーダーをしてるとか、どういう感じなんですか？僕はほぼオーダーしないです。信頼しきってます。そもそもの出会いがですね、マグロが納得いかないからマグロ屋さん紹介してくれっていうんで始まったんですけど、その時時期が良くなくて、マグロ欲しいですって言ったら今ないよって言われて、冷凍のアイルでいいんじゃないって言われたんですよ。舐めてんのかなと思って、嫌ですね。それがいいと思うんならそれ送ってくださいよみたいな感じになって、そしたらみたいな、ちょっと待ってっつって、俺シャリ食べないと選べねえわってすぐ食べに来たんですよ、東京から。感動しちゃって、もうその時点で違うんだ本気の人が、もうそっから先はうちのことを考えて選んでくれたマグロだと思ってるんで、こういうマグロならこう使おうとか、漬けにしようとかっていうやり方。いや僕はこんなマグロ欲しいんですよ、ほとんど言わないです。今日もそれこそ朝電話がかかってきて、水分多くないみたいな、漬けりゃ一緒本当に信頼してるから、なんかちょっとなんか血栓が多いマグロとか送られてきても、それがどうしたって感じなんですよ、これをうまいこと使おうとかと思うし。いやー、やばい。ネタとシャリのこのバランスが、今シーズン一番綺麗なマグロの握りかもしれない。最初なんかフレッシュっぽい感じかなと思ったんですけど、後半結構バターっぽい感じというか、今日マルシェに取りに行った。いかついな。
うわもうプリップリやばプルプル。血の味がたまんないんですよ。藤本さんも血を抜きすぎないみたいな、全部抜かないみたいな。血もやっぱ味っすよね、命の味がするというか。しますね、生きてますね。本当に生きてますね。なんか口の中で蘇るっていうか。寿司としては僕は最初レギュラーに出した1日置いたやつの方がやっぱシャリとの馴染みいいと思うんですけど、この食感は東京じゃ無理です。1日置いたタイでいいなら東京でできるんで、やっぱ藤本さんの魚。いやでもこの小肌やばいマジでうまい。もちろんその天草の、もうしかも時期も今一番いいんで、僕タイトさん行った時その年一番うまかったですからね、その小肌が。タイトさんの甘いシャリと黒糖を使った赤寿司に見えて黒糖っていうね。うまこれみたいな。雷。世の中うまいっす。ありがとうございます。全部美味しかったんですけど、今日のこの3つが、今日の寿司の中での三種の神器というか。おお、いいっすね。アジはもう不動なんですよね。はい。このアジは本当に伊野さんはやっぱり唯一無二の気がする。うまっ。白は富士スのプレミアムと白菊、で赤は4兵です。やっぱ寿司っていう、握り食ってんなっていう、そうっすよね。そこに尽きですよね。最近で言うと僕の新橋の鶴八さん、はいはいはい、今年初めて行ったんですけど、これだよなと思って、肩肘張ってなんかこうなんか緊張して食べるもんじゃねえよなみたいな、こういうなんか寿司食ってうめえなっつってなんかパッと帰るみたいな、最高やなと思って、来るからそういうなんかいい店やりたいなと思いますよね。本当久々でしたけど、なんか当時やっぱ伊野さんの握りうまかったっていうのが今日も変わらず、むしろもっとうまくなった。よかったよかった、ありがとうございます。こんだけでかくて追加もさせてもらったのに食べ疲れが本当にしないんですよ。やっぱ難しいですよね。食べ疲れしないっていうことにこう重きを置きすぎたらうまくなくなってくるというか、なんかパンチ減ってくるじゃないですか。そこのね、やっぱ円と3のバランスすごい難しいですよね。今日本当にありがとうございました。ありがとうございます。